怖っ。もうこけるんちゃう？もうたけちゃんカニロード挑戦。たけちゃんのカニロードへの挑戦、さすがにいけるでしょ。やばいよ、やばいよ。もう落ちる、落ちる、落ちた。いやもうあれは後ろ乗らないでしょ。怖い怖い。やばいっすよ、ちゃんとかかってないし。やばいっすよ。怖すぎ。兄さんはマジやばいっすもんね。怖っ。もうこけるんちゃう？もうちょこけそうな気しかしない。
やばい角度してる。マジでやばい角度してる。怖っ。あー、やっぱそこ落ちるんだね。でまだこっちよりいけそうな気がするけど、こっちの方。なんかね、地面の角度、こっち側のついてる方の角度やばいんだよね。いけそうなんだけど。でもさっきよりは角度なるよ。怖いよ。さっきも、いやさっきここ見とっても焦げそうやったもん。こっちまだ余裕がある。まだこっちの方が。本当。うん。いやでも無理。ちょっと怖すぎるこれ。車幅なさすぎて。だね、トレッドが。無理だわ。諦めます。はい。カニロード、カニさんはいけるかもしれんけど、私無理だこれ。カニさんって誰？オフロードスターのカニさん。オフロードスター2号のカニさん。軽トラ？ロードスター。あ、ロードスターでここ行ったん？そう、ロードスターでここ来てたんだよ、カニさん。嘘だ。わからない人はこちらの動画をご覧ください。いや赤色のロードスター。信じれん。ロードスターがいけるので信じれん。ロードスターに負けた。よし、上戻ろう。あ、はい。さあ、たけちゃん3度目の挑戦。めっちゃシートベルトしてる。こけるつもりでおる。めっちゃかっこいいよ今の角度。これ後でスクショ送ろう。これもうこける気でいかないとやばいっすよ。クリアできないっすよこれ。ガチの競技者強すぎでしょマジ。